咲き乱れ幻想の世界へと誘い、束の間の静寂の後、スターマイン連発の乱れ打ち、6号玉ほか523発で盛大にフィナーレを飾ります。題名は夜空のテーマパークです。打ち上げました花火は夜空のテーマパークでした。これをもちまして本日の花火大会を終了いたします。ご観覧誠にありがとうございました。ここでご来場の皆様に落とし物のご案内をいたします。